これは XSR125 ですね。これもデビル缶、デビル缶、これはペケ JR1300 のデビル缶ですね。 XSR155 イジスペケ R125、今日はですね、じゃじゃーん、見てください。おお、全部デビル缶、はい、揃いましたよ。デビル缶、はい、デビル缶、デビル缶、そしてデビル缶ですね、タトウ君、はい、4台ね。まずね、はい、これはヤマハ、はい、タトウ、このバイクはヤマハのペケ JR1300 ですね、はい、はい、これかっこいい、これ、これちなみにこれシーゲさん、これは何なんですかね、これはこのマフラーについている。知らない。ほんまや、そんなついてない。これなんかオートセンサーとか、あ、これはオートセンサー、この奥のなんかプラグみたいな、これなんなんやろね、なんかついてますね。デビルの社長に聞いてみましょう。はい、はい、これカーボンですね。かっこいい。そしてこれは多速のディスペケ R125、はい、R125 ですね、はい、これも、はい、これもカーボンマフラーのデビル缶ですね、はい。なんか戦艦ヤマトの波動砲みたいな出口になってますね、これ、うん、かっこいい、かっこいい。そしてこれがね、今話題の XSR125 です ね、のデビル缶出たんですよ。ちなみにこれは XSR125 の降臨出力データです。赤線がデビル缶、黒線が純正マフラー、全域でパワーアップしております。これも デビル缶がね、ついてます。かっこいい、シャムネコステンブラック。そしてこれが、これが、XSR155 ですね。155、はい、155の、はい、デビル缶、デビル缶です。これね、僕ね、125と155ちょっと乗り比べたんですけどね、はい、どっちもいい音なんですけど、はい、なんか155もすごいね、なんか野獣のような音がしてましたね。やっぱちょっと違うんですね。ちょっと排気量でちょっと違うんですかね。そんな感じで今日はね、デビル缶の聴き比べをしていこうと。ほう、これは楽しみ。やっぱそれぞれ違うんでしょうね、はい、そうですね、はい、ちょっと直線とかでね、走って撮ってみましょうか。はい、行ってみましょう。これはタトコンだ、これカーボンの、はい、これは、カーボンのね、カーボンのデビル缶です。はい、はい、じゃあちょっとね、アイドリングから聞いてみましょうか。はい、はい、そしたら、はい、これから行ってみましょうか。はい、はい、ディスペキ125のデビル缶マフラーです。次ほんなこの XSR125、はい、次はほなよ、XSR155、はい、これもちょっと違いますね。おお、めっちゃいい音する、はい、危ない、はい、ありがとうございます、はい、なんか違うね、全部違う、違うなんか全部違いますよ。問題の、あ、問題の言ってまいった。ペケ JR1300 のちょっと行ってみましょうか。はい、行ってみましょう。すごい。びっくりしたもん。怖っ。
ありがとうございます。すごい怖かったな。怖かった。トマトバイクこうアイドル見ただけなんですけどね。怖かったです。怖かったです。はい、太蔵君、はい、戻ってきましたけれども、戻ってきました。皆さんいかがでしたか。どうでしたか。どの音が太蔵君的に好みでしたか。いや、やっぱりね、やっぱりもう、やっぱりこれでしょ。これ、はい、これはちょっと反則ですね。そうですね、これはちょっとね、これは排気量もごっついからね、1300、今回ちょっと除外させてもらってね、これは除外で特別ね、特別仕様なんで。はい、やっぱ僕はやっぱりね、どうやろうな、難しいね。なんかね、僕が感じたことはですね、このジスペキャールのこのデビルガンよりこっちの新しいこの XSR の方、ちょっと音大きくなってるような気が。それは思いますね。なんかね、はい、力強くなってますね。だけね、ゴロゴロ感がすごかったですね。ゴロゴロ感がありますね、うん、めっちゃいい音になってるんですけど、はい、こんな感じでこれね、マフラー変えたらこんだけ素晴らしいサウンドになってぜひともおすすめのマフラーでございますね。そうですね、はいはい、デビルガンやっぱいいわ、かっこいい。まあ、そんな感じでまたこれからも走っていきましょう。はい、走っていきましょう。